広島県内23の市町を巡る沿線遺産。舞台は11番目のエリア、江田島市です。前回は両親の味を兄弟で守る中華料理店にお邪魔しました。今回も江田島市の雇用バス停周辺で沿線遺産を探します。こちらが江田島ならではっていうふうに聞いてんのよ。宮地テイラーズ。そう、宮地洋服店。そういうことか。あ、なるほど。これはいわゆる制帽ですかね、はいはい、海上自衛隊の人がここに買いに来ることでっていうことなんですかね、うん、ほらほら、うわ、こっちもすごい制服。うわ、すいません、失礼します。あ、どうも、ごめんなさい。今日よろしくお願いします。ありがとうございます。失礼します。海上自衛隊の制服をはじめ全般の被服縫製を行う宮地洋服店。よそのお店ではまずお目にかかることのない服がずらりと並びます。ここはまたすごいとこですね。すごいとこなんですね、まあ、ご本人様なんとも思わないでしょうけど ね、 あの常に毎日こうなんで。そうですね、そうですね、囲まれてたら、これに囲まれてこれば作ってという、はい、で見てください、こちら、遠洋練習航海の顔第一種夏服礼装上下、はい、海外遠洋航海に出るときに、あの第一種なんで一番あの位の高い礼装というものでして、それで出国していくという。この辺りも森くんすごいっすね。だから、はい、この辺りのラインで階級が分かったりするんでしょう。そういうことですね、うんうん、2等海位、1等海位、3等海佐、一等海佐。もう一つ上に上がりますと、まだ50ミリのこのぶっといのになりますので。もうあまりにも本数が多くなって繋がってるじゃないですか、はい、繋がってますね。繋がっちゃった。こちらは将官になりまして、将軍の将ですね。すげえ。でこれは海将補という 将官の、海将の一個し、はあ、あの支えるということで、うん、補佐役の将補という階級になりまして、江田島でしたら、第一術科学校の、はいはい、学校長さん。おお、校長。それがディスプレイされてるって。だからもうもっともっと増えてったらもう袖が全部金色とかそんなことはないんですか。そういうことはない。失礼しました。まあね、もうね、店内の商品のほとんどは自衛隊員専用のもの。購入する際には所属や氏名など身元の証明が必要です。しかし中には私たちでも買えるものもあります。その海上自衛隊の、うん、風みたいなものが風、いいですね。怒りをモチーフしたようなもので、金に輝かしたタイピン、こういうネクタイピンですね。であったり、まあ、こちらもそうですし、これは帽子とかにつけていただいてもピンバッジになってますので。ただこれは風、風だからお土産みたいなもんですね。オリジナルのこれ全部マストアイテムですか。そうですね、このコーナー、はい、要はあの白の制服を着てますので、はい、シミとか汚れだとか、カレーを食べたらカレーの汁が飛んだりだとか、金曜日に自衛隊の皆さんはね、はい、皆さんはね、金曜日にこの召し上がるというカレーを、曜日感覚を休む。真っ白のところね、ね、ついちゃいますよ。どうするんですか。でついた時に、これだ、そういうことですね、これだとか、これシミが、シミ切れた鼻血が出た時とか、カレー用、カレー用、ちょっと待って、すげえ、うわ、なにこれ、パエリアみたいだね。これパエリアでしょ。でこれチーズかな、これ上がかもね、うん、でこのトマトとかカレーとか書いてます。うわー、でその隣はこれがボールペン。うわー、あるんだそれぞれ。クレヨン用、はい、で真ん中が血液、ミルク、アイスクリーム、卵、はい、タンパク質系ですね。これどれが一番売れますか。やっぱりカレー , 笑っちゃいけない。いやでもなんかすごいキュンとする。やっぱりカレーか。これは僕らは買えますか。買えます。あ、よかったよかったではここで沿線遺産と守りたいメモリーズのコラボ。あなたの大切な写真を見せてください。こちらになります。ちょっと見せてください。
これは？これはですね、戦前から使われてた、アイロンになります。アイロンだ、はい、中に炭を入れてですね、その炭の熱で生地を伸ばしていくという。この隣が映画館の時の被覆工場になりますので、うんうん、そこに残ってたものですね、こちらがですね。はあ、そうなんだ、はい、先代先々代、うん、やってきたことを継承しながら、うん、感謝と思いやりを持ってやりたいなと思ってます、うん、海上自衛隊の皆さんを支えるテイラーさんに、うん、遠征員さん認定でございます、はい、ありがとうございます。認定しましたよ。これは風じゃないですからね。風じゃないですね。ありがとうございます。恐れ多い感じしますけれどもね、はい、いや本当貴重なものありがとうございます。ありがとうございます。